ゲファレンオートです。今回はフォードエクスプローラー編ということで、トランスファーの洗浄オイル交換を施工していきたいと思います。こちらのオーナー様は異音がするということでご入庫いただきました。結果から申し上げますと、トランスファーのオイルがヘドロ状になっており、ダメ元で洗浄とオイル交換をしましたが、すでに手遅れの状態になっておりました。こちらのエクスプローラーについてはあるあるみたいでですね、エンジンにすぐ近いところにトランスファーがありますので、熱でオイルが、蒸発とまではいかないんですけども、そういう状態になりましてですね、トランスファーがダメになるケースが多いみたいですね。こちらのお車の走行距離は11万1829キロ走行のお車になります。こちらがトランスファーを洗浄するいつも使っているバーダル社のフラッシングオイルになります。洗浄剤ですね。そして今回トランスファーに使用し